伊予河野軍が最下中を伴い進行中の模様。白と黒のひねどりが華麗に凛々しく舞いますよ。これも我らの生き様だ。やはー、祭りだ。お尋ね者が出たな。筆頭の敵じゃないぜ。怪我人がいるんだ。今はお引き取り願いたい。どうしてもというならば、まずわしを撃ってもらおうか。弱り目ってのは疲れるもんだ。承知の上だろう、家康。わしは時をかけすぎた。その果てにようやく見つけた答えがこれだ。さあ、わしと結ぼう。たゆまぬ絆を。わしもまた翼を背負おう。しいろならざる育児期の羽を。忠勝、まだ無茶はするな。あいつのために倒れるわけにはいかねえんだよ。忠勝、そこで安静にしているんだ。必ずお前を癒してみせる。そう、大いなる絆の力で。歯車を回せ。すぐに功労をお届けするのだ。元気になった時に備え、俺らは武具を用意しとこうぜ。もう大怪我をしてほしくない。だからこそこのお守りが必要なんだ。一人のために兵士総出で、これが絆か。こやつらを放っておけば大変なことになります。あんたら血も涙もねえ。かける忠勝様、もう一度見たかった。
この先どんどん増えるだろうぜ。きっと慕う奴らがな。気づくのだ、来世死亡帳に代わる新たな拠り所を。こう焦って突出するな。相手方の思うつもぞ。言っておくが、俺も隙をつけるとは思うな。この戦が終わったら、まず守りのイロハを仕込み直さねば。忠勝殿助義母の貴重な兵糧が。誰もが抱き立ち直れる。そこで見ているあんた、あんたは一体どう思う？家康様を乗せて飛ぶのが忠勝様の生きがいなんだ。この翼だけは何があっても譲れねえ。龍の軍団をなめんじゃねえぜ。君、惚れ惚れするしかねえや。見てもすごいな、この潜水は。とてもじゃないが、わしでは取り回せそうもないよ。大丈夫だ、我を忘れてなどいないさ。できるならわしがくたばる前がよいが。こうなればこの身の足で運ぶのみ。この衣も持っていこうかな。ちょっとビリビリしびれるけど、かえって体にはいいかも。衣ならば、ほれ、お主らもあのお二人に負けるよう頑張るのじゃ。新入りがたくさん増えるといいっすね。きっとしっかりしろ。傷は浅くもないけどさ、その烈日のごとき怒りはどうかわしにのみぶつけてくれ。命など惜しくはない。惜しむのはただ
敗北のみだ。みんな、この息を切らさず進んでくれ。かしこまり、ソロ。アウライピー、安らかに眠りな。テイクティーシー、気楽に行こうぜ。おめえら、小十郎様に失態を見せんじゃねえ。やりづらければそう言いな。俺でも小十郎でもいい。承知しました。中に無数の明るき絆が見える。はい、まさにまるで家康様に沿うもう一つの西日のごとく。一部でも隙見せてみな。食らいついてやれ。一つ陣を取られる間に二つ奪ってやればいいのよ。覚悟が決まっていることだけは疑いようもねえから。余計なことは済んなって言った顔だな。あんたが悪いが、立ち止まってる暇はねえんだ。エクサイゾクゾクするぜ。ま、一筋縄じゃいかない道だってのが障子の上さ。今はとにかく兵を失えない。無理をさせてすまないが。言ってみろ、あんたはどんな国を作りたい。俺たち増票の誇りだったよ。決めようぜ、どちらが黒でどちらが白か。とうとう見せたな、あんたの大事な喉笛を。それも覚悟だ。戦いだ。戦わず集中していこう。敵もまた強い。わしはまた一人大事な友を失ったのだな。ここであいつを止める。俺も英雄になってやる。まずはそれが近いけど。
その者、奴の泣きどころを見極めよ。王の進撃、続かぬわけにもいかねえか。負けは死にするな。生きて帰ってくればいい。ははー、先が見えてるヒットってのはここまでパネーのかよ。あの背中を追えば俺も強くなれっかな。これしきを読めなかったとは言うまいな。しゃあねえ、伊達の足軽はクールに去るぜ。それがしよ、主を信じるのだ。民を見る目がまた一段と優しくなったな、独眼竜。だからこそ正直王と名乗ってほしくはないが。見くびんなよ家康、キングオブニューワー。そんじょそこらの王とは違うぜ。このパレードに終わりはねえ。俺を待つ。わしが傷つくだけで済むならあまりにも安い代償だ。守りたいのはこの世じゃない、この世のみんなを守りたい。念のために言っておくが、王になどなる気はないぞ。力には誰もあらがえない。いや違う、絆は不滅だ。俺が進むは竜の道。フォローミー。後悔はさせねえぜ。